Cabra será perfeito.
まあボリビアの曲ですね。ここからが本番。ここからが本番です。静岡県の東部で活動をしておりますミルカミルカと申します。本日はよろしくお願いします。はい。竹つながりでこういうここが竹でできた楽器のを使って演奏しますので、本日はちょっと呼んでいただきました。あとメインのこれらも竹でできた楽器です。こちらにあります研究資料館ってところにこれとこれが飾ってありました。これも種類がちょっとあるんですよね、国によってね。これはサンポーニャと言います。正確に言うと足でできる。竹でできてるやつもある。最近はちょっとプラスチック、壊れないプラスチックっていうのもございますが、そしたらちょっと本番始めましょうかね。皆さんが割とこのフォルクローレのフォルクローレというジャンルで一番こう聴いてると思います。コンドルは飛んでいくをお送りしたいと思います。
ごめん。草吹きの家だそうでした。ごめんなさい。草吹きの家。かやぶきの屋根みたいな。そう、かやぶきの屋根になっちゃったね。ちょっと古民家っぽくなる。はい。で、この曲は次には特にこの綺麗なのメロディーが素敵なのかな。綺麗なの。はい。その曲を3本に終わりますね。じゃあお願いします。草吹きの家。こ
らしいですね。これは何かというと、これも一応楽器でリズムの楽器です。どんな音がするかというと、ここに木が木のヘラでできたギアっていうのがあってガラガラ言います。でこれを使った楽器曲マリーポーサになりますが、途中でコンダスパーのストントントンって拍子をつけてあります。コンダスパーのストントントン、その時今度スターコしてかかとってことでトントントンってやります。マノスな手のマノマコンダスパーのストントントン、今度スターコストントントン。座ってる人はこうやってやってもいいと思います。そんな風にちょっと元気のある曲ですので、よかったら一緒にやってみてください。
では2番目ぐらいに有名なのはこの曲なんじゃないかと僕は勝手に思ってます。はい、今ちょっとトラブルがありまして、石が入ったということでつなげということですね。はい、ポルトローレってね、聞いたことある人ってそんなに多くないかもしれないんですけれども、そのメロディーは実は結構このメロディーが知ってる人で結構ありまして、また同じモンゴロイドの人たちとどこか何かでつながるというか、なんか聞いたことないけどなんとなくいいなって思ってもらうというのが比較的多いなと思ってます。ということで、こんな曲もあるんだなということを知っていただければと思います。ラスト2曲になります。モリエンドカフェですね。そうですね。そうですね。原曲名はモリエンドカフェ。日本ではコーヒー豆が有名だと思います。はい。じゃあお願いします。灯籠とかもすごい、灯籠じゃない、なんだろう、ランプ。ランタン
ランダム素敵なやつがありましたし、竹細工とか、竹灯籠、素敵ですね。あと、鶏の卵さんがなぜここにあるかって不思議に思われると思うけど、実は竹の何を餌にしてるんでしたっけ？竹チップを餌にしてる鶏さんだそうです。だからぜひ召し上がってみてください。ありがとうございます。4種類ぐらい卵があるそうですよ。すごい。あと研究資料館の中、さっきこの楽器も展示してありましたけど、私ちょっと驚いちゃったのが昆虫とかも作ってあったんですよね。その中でね、このくらいの大きい雲がリアルでした。そのそばにいろんな昆虫があって、それもリアルでした。ぜひみんなに見ていただきたい。では最後の曲かな。最後の曲、はい、賑やかな曲ですね。賑やかな曲をいきますラララララララ
がとうございます。そう、オーハンの。ありがとうございました。お疲れ様でした。楽しかったです。どうもありがとうございます。お友達にね、やっぱり一人でいいんですよ。マジですか？八王子の方で。